白足ガ長川トびケラは、トビケラびヒゲナガ長川トびケラカに分類される昆虫の一種。2008年にサハリンから新種として記載されたが、2009年には北海道北見市産の死カク一個体が確認され、日本にも生息することが分かった。和名は、その日本新記録の報告の際に、新賞された。サハリン、北海道。全市町14から1 9トル。 前傾や羽の反紋などは極東に広く分布する普通種のヒゲナガカワトビケラに似るが一般にやや小型。前肢、中足の形節及び中足の第一、第二肢には淡い褐色斑があるが、個体によっては反紋がほとんど認められない個体もある。ヒゲナガカワトビケラでは同一に明瞭な 黒菓色反があって、両種の識別の参考になるが、白足ガ長川トビケラでも時に濃い斑紋を持つ個体が出現することもあり、足の斑紋は絶対的な識別点ではない。他のトビケラ類と同様、種を識別するための確実な特徴は交尾器の形態に見られる。オスの交尾器を背面から見た場合、本種の第十節先端は両側がほぼ平行し、 ヒゲナガカワトビケラのそれが先端に向かって幅が狭くなるのとは異なっている。覆面に見える一体の株付属器の先端もヒゲナガカワトビケラでは緩い古状の外縁と直線的な内縁とデベーカ、柿の種の一端に似た鋭角を作るのに対し、本種では先端が幅広で裁断状になることで識別される。メスの交尾器の特徴はさほど顕著ではないが、 本種とヒゲナガカワトビケラとでは、覆面に見える一体の陰謀うろこの先端部の膨らみがヒゲナガカワトビケラの方がより突出することで区別される。羽の色彩は本種では茶褐色の地色の部分が多く、ヒゲナガカワトビケラではより反紋が細かい傾向があるとされるが、相互に大変よく似ている。本種の幼虫は報告されておらず、その生態も不明であるが、 ヒゲナガカワトビケラカの幼虫は、流水中の石粒手の間に網を張って引っかかった、竜化有機物を餌として成長し、ほぼ同じ環境でサレキを糸で綴って、眉を作って、8日、羽化して水圏から陸域に移動する。北見市では、山地渓流の上流部で確認されていることから、北海道では、本種が原流部に限って生息する、可能性が指摘されている。 日本における具体的な記録は、下記の通りで、いずれも、同じ場所でヒゲナガカワトビケラも採集されている。特に報告されていない。ABC のザキ、タカオ、アリフィナ、タチアナアイアンドハヤシ、ヨシオ、ザジーナスステナサイッキー、マクラクラインサハリン、ウィズディスクリプションオブ、ーニュースピーシーズ、XH1 コンテンポラリーアクアティック、 エンタマロジクルスタディーインイーストアジアプリシディング・オブ・ザ・サード・シンポジウム・オン・アクアティックエントモロジーイン・イースト・アジア101-110アービ崎ノザ村松選手日本初記録のヒゲ・ナガ・カワ・トビ・ケラ族の一種シルビコラボリューム27 1から4小学館の図鑑ネオ昆虫小学館2002年99ページ飯島和夫土屋啓介 串し市立博物館に寄贈された、毛羽目標本目録カタログオブキャディスフライズ、コレクテッドバイカズオイジマ。串し市立博物館起用メモアーズオブザクシロ、シティミュージアム、27から36、https コロンスラッシュスラッシュ w w w s t y k u s h i r o l g j p スラッシュコモンスラッシュ000057548ド pdf ありがとうございます。